皆さんは暇つぶしに何をしてますか？皆さんは暇な時、マイケル体操みたいなのか。何をしてますか？ 3、2、1、ピュッ。うるさい。はい、すいません。広いキツノはいつも黒くスを履いて、広いキツノは寝っ転んで一日中過ごす。でもテレビ出てるときは